も死ぬのか。カメ、悪魔は血飲めば傷治るって聞いたことがある。死にたくないならカメ、俺の血はただじゃねえ。これは契約だ。お前を助けてやるから俺を助けろ。私はデンジの夢の話を聞くのが好きだった。これは契約だ。私の心臓をやる。